はい、始まりました。この番組はですね、こちら竹重先生なんですけど、スタジオジブリで、数多くの作品を手掛けているアニメーション美術監督からですね、背景美術のいろはをですね、一つ一つ、教わっていこうという番組です。竹重先生、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、今回ね、第1回ということで、はい、まあ、これからちょっとどれだけ回数こなせるかわからないんですけど、まあ、本当に一つ一つね、丁寧にそのアニメの背景技術で使われる技術をばらしながら、ご指導いただいて、最終的にちょっと立派な絵が描けるようにしていただければなと思っております。はい。はい。じゃあ早速ですね、このレッスンにチャレンジする、生徒さんをご紹介しましょうか。じゃあお願いします。はい、お願いします。じゃあ、こんにちは。随分とベテラン感が出てますが、お二人とも、ちゃんと初心者マーカーついておりますね。はいはい、ちょっと自己紹介していただきましょうかね。はい、じゃあそちらから。私山崎と申します。53歳になりまして、ニッカーの営業をやらさせていただいております。山崎さん、ニッカーってニッカー絵の具の営業じゃないですか。はい。絵の具の営業さんということですけど、絵はやっぱりかなり描かれる。いえ、全然やったことはありません。で、学生時代に遡っても、やったのかなっていう記憶ぐらいしかありません。なるほど。はい、ね、山崎さん営業成績抜群なんだけど、絵は実は描けないということで、はい、これ描いたら最強の営業マンになれますね。そうですね。今後の、はい、営業活動に役立てると思います。もうぜひね、この番組がじゃあ続きながらですね、絵ももう描けるようになっていただければと思いますので、はい、はい、楽しみですね。頑張ります。はい、じゃあ、どうぞ。こんにちは。一郎さんって呼んでください。私、75歳になります。そうですね、絵は60年ぶりということなんですが、なんとか皆さんに見ていただけるぐらいのレベルにまで頑張って先生の指導のもとと思っております。よろしくお願い申し上げます。はい、一郎さんはね、元ニッカーの社長さんでしたけど、今聞いた衝撃の事実、ニッカーに入って以来絵を描いてなかったんですね。全く見るのは好きなんですが、から批判するのも好きです。書いたことはありません。竹重さん、はい、すごい新人が入ってきましたね。はい、竹重さんの弟子の中で最年長じゃないですか。そうですね。あんまり弟子もいないですけど、まあ育てがいがある素材が揃っていただいたので。はい、まあビシビシとやっていきたいと思います。そうですね、よろしくお願いします。はい、こちらでお願いします。ありがとうございます。竹重さん、早速はい、お願いします。はい、お願いします。お願いします。お願いします。まず画用紙を濡らして水貼りというのをします。あとは画用紙の表裏があって、そうですね、基本的にはこうザラザラとしてる方が表なんですが、ちょっと分かりにくいですけど、こちらがちょっとツルツルしてるので、はい、この手を使う、はい、で、まあ、刷毛に水をたっぷり一通り濡らして、で、裏返して、裏も、うん、人によってはね、表だけ塗ったりとか、いろんなやり方があるんですけど、これは髪を湿らせてぼかしを使ったりするときのために、うん、濡らして、あとはまあ髪をピタッとさせて描きやすい状態にするという、で、一通り塗ったら、まあほんのちょっと染み込むのを待って、で、
いや、こんな水を取り除いて、余分な水を今取ってるって。そうですね。で、濡らし染み込む間に絵の具を入っていきます。まずは今日は、ベタを、一色でベタを塗っていきたいと思います。で、はい、今これ出したのはセルリアンブルーですね。はい、セルリアンブルーをパップに目に取って、割とこう筆がスムーズに動くぐらいな濃さで、って言われてもね、なかなか分かりにくいと思うんですけどですね。で、余分を解いておいて、余計な水を、まあ、拭いて、一旦その水を雑巾に移して、から、余計な水。で、周りに水がついちゃってるので、はい、これを後で空刷毛をかけるときに、こっちの水がついてしまうと、刷毛が均一に切られなくなるので、周りの水を拭いておいて、はい。で、まあ、左右に。上下させて、まあ大体で濡れたら、この刷毛の先が濡れるか濡れないかぐらい。ああ、なるほど、見て。うん。こんなぐらいですね。そうですか。なんで触れてはいる。触れてはいるんですね。で、でまあ絵の具がついちゃうので、はい、ちょっとそれをきれいにしてみて。で、かけてあげると、はい、あとは。まあ、多少、今、ムラムラが見えてますけど、乾くうちにそれは、割と気にならなくなっちゃうので、そんなに、これを全部こう、取ろうとして、やりすぎちゃうと、どんどんこう乾いてきちゃうので、そうするともう、後が、どんどん、均一にならなくなっていっちゃうので、そのままで、うんうん。ある程度軽めにならしてあげるぐらいな感じでかけてあげると、乾いていくうちに均一になると。で、これ絵の具がついちゃった。はい。これは先っぽだけちょっと水につけて、洗ってあげる。きれいにつぬいて、乾いた状態に保ってると。で、空を描くときに、こっから、雲の形に絵の具を抜いていくんです。あ、これはこう絵の具のついてない状態の筆を
の形を向いて置いてあげると、あの白を乗せちゃうた時に、はい、あの空の色が混ざって白が濁ってっちゃうので、はい、うん、一旦抜いておいて、ここにこう白を塗っけていく。ああ、そうか。で、雲を描いていく。残ってると、セルビアブルーと混色しちゃう。うんうんうん。うん、やってみると。これと割と白がしっかり乗るんですけど、こう入れてるうちに、なんかこう、なるほど、なるほど。白が白く出ないので、はい、こういう抜きの影をして、もう、はい。大体このぐらいにこういう雲を囲って、見ておいて、うん、その部分を動いてるっていう、とりあえずあのベタのとカラバケをやってみていただけると、はい、あとあの絵の具だったりハケとか筆にまず慣れてみるっていうことでやってみてもらえればいいと思います。はい、わかりました。じゃあお二人、あの早速ですね、先ほど学んだの竹重さんの内容ですね、やってみましょうね。はい、はい、まずじゃあ水張りっていうことで、はい、はい、たっぷりつけて、先生こんな感じでいいんですかね。そうですね、あの旅立つぐらい全体的に端っこの方を揺らしてもらえるときた。なる、はい、そのもう手裏返してスナップ効かせるような感じでもいいんですか。手先だけ、あの全体的にあの体を動かす感じで、こうやった方が、うん、あのやった方が、はい、はい、スタートさせて、ちょっと波打っちゃってるので、はい、もう一回裏を端っかに濡らしてあげて、うん、ここら辺もちょっと見えてもらって、これぐらいで大丈夫ですよ。念のためずっと一つ。割とこの紙は丈夫なので少し押し付ける感じ。強めに、うん、大丈夫です。では絵の具を出していきましょう。はい、これはどのぐらい、この面積に対して、あ、そんなもんで、こんなもんで、うんうん、はい、ちょっと出しすぎかもしれない。はい、水気を取ってあげて、はい、表面に水が残ってるか残ってないかぐらいがちょうどいいんです。でやったら拭くんですね。周りを拭いて塗ってみてください。塗ったら水を取って、はい、もう一回一回一回水を取ってやると、うん、水が抜けていくと思います。だけすべ、あ、そうそうそう、このまま下まで
もう一回上から下まで。よし。して。あ、いいですね。で、そのぐらいに決めたら、カラーパッケージ。上から縦に、こっち側をまずかけて、鳴らしてあげて。ちょっと怖い。いや。もうちょっと下ですから。今当たってない。筋がなくなるような感じ。目指して。あと同じところだけど。手早く。これも手早くですからね。手早くですね。濡れてるうちに。そうですよね。これをかけたら、縦の線がちょっと出ちゃうので。縦、横。うん、で、絵の具が筆、刷毛についちゃうので、ちょっとそこを巡って、で、横髪目立ったら、ちょっともう一回縦に上げてみたりとかして、はい。あ、いいですね。いいですか、うんうん、いいですね。なんか、うまくいったような感じだよね。空が出来上がりました。あ、合ってないです。もうちょい消すね。はい、今ちょっと縦の線が見える。はい。ちゃんと横に。ゆったり、とか、まあ、ちょっと横が見目立ったら、また縦にかけてあげたいっていう感じで鳴らしてあげる。抜いてみますか、じゃあ。はい。まず水につけて、もう雲ですね。イメージ。イメージ。はい。濡らしてあげて繰り返し、うん、濡らしたらあとはティッシュに取ってあげると雲が現れる、うん、はみ出しちゃって、うん、よく少し丸めて、うん、そのうそを吹くようにあ、うん、こう跡が残っちゃうとあれなって、はい、もう少し、うん、襟をぼかしてあげる、はい、なんかより雲っぽくなる、はい、はい、こんにちは、ホワイトを取り組みましょう。しながら、はい、押して開けたり、ちょっと雲のにじみを意識しながら雲っぽいエッジにしてあげると、はい、形ができたら、一度だけ大丈夫なので、まあ、どうしたの？この尻の方を使っても、この感じが。あとはまあ、白く抜けたら、多少下の方にも影を入れてあげると立体感が出てきます。影の部分を入れて、うん、こう
そんな感じで、はい、あの2人とも完璧なんじゃないでしょうか。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。じゃあまず山崎さんの方からですね、はい、見せていただきます。はい、お願いします。最初に指導をいただいて書いたものになります。竹重さんどうですかね、この仕上がりは。もうあの今回はね、ベタをっていう課題だったので、もう問題なくできていると思います。ありがとうございます。すごいじゃないですか、山崎さん、はい、これはね、あの最初にね手ほどき受けながら書いたものなのですが、はい、もう一枚ね、はい、今度何にもアドバイスをもらわないでやってみたいですがありますよね、はい、じゃあちょっとそちらを今度見せて、はい、あの竹重さんの方から半分の方があの書きやすいよっていうことだったので、紙を半分にしまして、あの手ほどきなしに書いてみました。どうですかね、先生にちょっと見てもらって。もうあの初回の要は紙の濡れ具合だったりとか絵の具の溶き具合だったりとかっていうのが、まあ初回の課題だったので、そこはもうクリアした感じなんじゃないですか。ありがとうございます。結果オーライだと思います。じゃあこれ次の課題までにですね、あのたくさん練習して、はい、あの雲の形とかね、もっとかっこよくできるとかなり良くなるんですかね。はい、はい、花丸もらえるように頑張ります。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、一郎さんお疲れ様でした。あ、お疲れ様でした。かなり積極的にね、先生に質問しながらあの取り組んでましたけど、まず最初にあの1枚目の早速見せてください。はい、こちらです。じゃじゃん、先生どうでしょうこちらの。はい、あの一郎さんの方もあのグラデーションだったり、ベタの塗り具合だったり、紙の濡れ具合だったりとか、絵の具の溶き具合だったっていうのもうまくできてると思います。ありがとうございます。なんか一郎さん雲の下の方、結構これ影色ですかね、意識して入れてるの。あのちょっとそんなイメージがあったんで、まあ先生のアドバイスのもとにちょっと色をつけて見たっていうか、はい、やってみました。はい、じゃあ、あのアドバイスなしで書いて、2枚目の方お願いします。そうね、小さめに作ったんですが、雲大きく。書きました。先生、どうでしょう。どうですか。まあ、ちょっと乾いてないそうですね。うん。あとは、あの、白の部分がね、はい、ちょっと色が混ざっちゃって。あ、やっぱり白っぽく、もっと白っぽく。そうですね。あの白く、うん、出してあげた方が光を受けた雲の形になるんじゃないかな。あんまりね、はい、ちょっと水が多かったんですかね。そうですね、ちょっと多いですね。そうですね、うんうん。でもあのね、初回のその濡れ具合だって、はい、空化けの感じとかっていうのもしっかりクリアできてると思います。そうですか、ありがとうございます。あの白い方の部分がコントラストをつけるのがすごく難しいです。青の方はね、本当にやっぱいい絵の具だなと思います。はい、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。竹重先生、レッスンはお疲れ様でした。ありがとうございます。お疲れ様でした。ありがとうございます。はい、じゃあちょっと総評お願いします。総評。あのでもね、初回のあのベタ塗りだったり絵の具の伸び具合だったり浮き具合だったりとかっていうのをそこら辺が慣れてく、ると具合が分かると、あのどんどんあの複雑なものをかけていくと思うので、もう初回としてはもう花丸なんじゃないでしょうかっていう感じです。これ何枚ぐらい練習したら結構いい感じになるんですかね。何枚ぐらい。まあ初めてなので、はい、いろいろな雲もたくさん種類があるので、いろんな種類を描いていくっていうことをすれば、うん、あのどんどん描けていくようになると思うので大丈夫です。ありがとうございます。あの
いつも下向いて歩いてるんですが、それからまあ上向いて雲を見ながら歩きます。はい。あの車にぶち当たらないように。間には空を見上げて、はい、あの雲を描くにはどうしたらいいかなっていうのを見ながら、あの観察してもらえるとどんどん上達すると思います。はい。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。またじゃあ次回よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お疲れ様です。